助産師久子です。子どもの自慰行為でどうしていいかわからないって悩んでおられるママがすごい多いです。幼児の自慰行為って止めるものではないんですね。自分の体をどこをどう触ったらどんな感じになるのかっていうのを知っていくっていうのは、一生付き合っていくこの体ずっと一緒にやっていくわけだから、自分に向き合う行為なわけですよ。自分の体を知っていくイコール自分を知っていく行為、やっぱり素晴らしいことだと思うんですね。なので子どもが自慰行為をしてるからって親がそこに目くじら立てる必要もないし、止める必要もないし、黙って見守ってあげるぐらいでいいんですよ。でもいずれ子供はこれはプライベートですることであり、みんなの場所ではするものではないっていうことを自ら学んでいって、みんなの場ではしなくなるからね。そうしながら自分っていうものを見つけていく、これが自分を作っていく自慰行為、自分探検なわけですよ。大人もするでしょ。そういう風な性的なものがネガティブなもの、タブーにならないように、ちっちゃい間の自慰行為は見守ってあげましょう。